皆さんこんばんは、土井パフォーマンスです。前回アリーナ店で223ご紹介させていただいたんですけれども、この223、今回ライトが一つの特徴ということで、ちょっと今回夜撮影する機会もあったんで、ちょっと夜どんな光り方をするのかっていうのを今回ご紹介したいと思います。ちょっと一緒に見ていきましょう。それではちょっと外装のヘッドライトからちょっと見ていきたいと思います。解除してもらっていいですか。ちょっとこのじわじわじわっと光る感じと、この上の部分ですねはアンロックでこんな感じに光るみたいです。でエンジンをかけてもらうと、まあ、222の時もあったこの LED のアニメーションというかがより細かくなって、ただ日本仕様だとちょっとその地面に照らしたりとかっていうのはできないみたいです。ただやっぱりちょっとその新しい感じはもう光り方とか形状からかなり見て取れますね。ちょっと外観からも未来を感じる、そんなデザインになっています。ちょっと本当に日本仕様でそのアニメーションの方が使えないのがちょっと本当に残念な感じがします。ウインカーはちょうどこの上の部分が光る感じですかね。でフロントはシーケンシャルじゃないんですね。普通の点滅タイプになるみたいです。そしてメルセデスが元祖、ドアミラーはこんな感じでちょっとシャープなライトになってます。そして続いてハイビームは、まあ、この LED 自体も上がるんですけど、こっちの外側が1個光が追加される感じですかね。こんなヘッドライトになってます。続いてテールランプ見てみたいと思います。アンロックをするとちょっと特徴的な光り方するみたいです。お願いします。シーケンシャルのウインカーに続いてこの中の粒々がこう順番について戻っていくと、めちゃめちゃ複雑な光り方しますね。そしてエンジンかけてもらっていいですか。ブレーキがその下で、ブレーキ踏んでてもらっていいですか、ナベさん。ブレーキはこのデザインのひっくり返したのがこの中にある感じですね。もう全部つくとわけわからなくなるぐらいギラギラなテールランプになってます。でウインカーお願いします。でウインカーはこんな感じでシーケンシャルにテールランプが色が変わって光る感じです。でこれがハザードになると点滅になるみたいです。でバックフォグは今までのとあんまり進化はないような通常の、ただ LED なんでやっぱりかなり明るいですね。はい、じゃあ続いて内装が本当すごいらしいんでちょっと見てみたいと思います。で本来はもちろん窓閉めてなんですけど、今回分かりやすいにちょっと窓開けてロック解除だったりをしてみたいと思います。これが今解除されている状態ですかね。で閉めてもらうと、なんと真ん中にこう光が集まってって、ドアの下なんかはゆっくり消えると。でこれを解除するととりあえず光らないですよね。でこれを開けると、あ、なるほど、こんな感じで一周ぐるっと光るギミックがあるみたいです。そして設定したアンビエントのカラーになると、はい、ちょっと仕掛けがすごいです。そして今回このアンビエントのカラーももちろん変えられるってことなんで、ちょっと中に乗ってどんな感じの色にできるか見てみたいと思います。じゃあボンドカーズ鍋さん監修のもと、新型223がどんな光り方をするのかちょっと教えてもらいたいと思います。でこれがアンビエントの設定画面ですね。そうですね。でこれをいろいろこんな感じで、この切り替わりも一回こうふわって消えてパカッてつくんじゃないんです ね立ち上がってきますね、はい、ふわっと消えてふわっとつくっていう、すごい、もうこれ完全に大人の休憩所じゃないですか、はい、そういうとこよく行かれるんですか。いや行かれないです、はい、行ったことないです、はい、行ったことないです、まあ、私これ個人的にこの辺がなんかこうちょっと未来っぽいっすよね。そうですね、グラデーションになってて、この色も若干こう時間で変化するんですかね。この辺がちょっと赤っぽかったと思ったら、ちょっとこのだんだんこう色が流れてって、あれ、なんか触ってるところが反応してるんじゃないですか。え、そんなことないですよね。
や、そんなことないです。違いますね。はい。で、この下にもイルミネーションついてて、このドアポケットの中とか、この辺なんかも全部、はい。全部ついてるみたいです。ここもついてます。そうですね。ここの周りも。そういう演出でちょっとこう近未来感じゃないけど、うん、今回この22さん演出すごいですね。すごいですね、はい、で当然このライト消したりとか明るさ調整なんかも全部できるんで、すごい、はい、もういらない人は、はい、あ、消えるんだ、はい、できるみたいですね、はい、あ、すごいですね、こんな感じで、はい、ミーハーな僕は全開ですね、はいエフェクト、あ、エフェクトって何ですか？これあれですね、動作に合わせてできるやつですね。なんかドア開けるときに、ね、こう車がいたりするとここが赤く光ったりとかするみたいですよ、はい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 、多分その辺じゃないですかね、操作のフィードバックとか。だからメルセデス、はいメルセデスって言ったときに光るのも、なんか言った席が光るんですよね。もう一度お話しください。何でもないです。申し訳ありません、ただいまサポートすることができません。というわけで、はい、こんな感じで、で、あとは今回ちょっと AR がすごいっていうことで、ナビ画面にこの実写が投影されるのは当然なんですけれども、それにプラスしてヘッドアップディスプレイにこう矢印が出るという。ちょっとこれうまく撮れなかったらメルセデスの公式 V を皆さんご覧になってください。とにかくこの案内の仕方がすごいっていう。エクスクルーシブ、エクスクルーシブでいいかな。あー、メーターもだからいろいろ変えられるんで、その時の気分に合わせてナビゲーションもね、はい、アシスト、あー、これですね、はい、こんな感じで。じゃあ決まりますか。はい、ちょっとなんか設定します。はい、メルセデス、どうぞお話しください。大宮駅まで。結果を表示します。目的地はどこですか？4番ルートを計算します。ああ、なるほど、4番とか言えばいいんですね。そうですね。アリーナ店で操作した時はもう全然やり取りができなくて、はい、使いこなす側もちょっとコツが必要なわけですね。ですね、はい、じゃあちょっとどんな感じでいけるのか。要は今までこの1個手前曲がっちゃったとか曲がり損ねちゃったとかっていうのが、今回この案内の仕方で劇的に減るんじゃないかっていう。もうヘッドアップディスプレイでもうその曲がるところがもうピンポイントに映ってます。ね、映ってますね。はい、メルセデス、どうぞお話しください。ナビ画面にして。あ、ここ曲がるわけですね。今出てますか？あ、こんな感じで実写とヘッドアップディスプレイの矢印が、ああ、こんな感じでですね。で、これで、はい、曲がると。ああ、確かにこれだったら間違いないですね。間違いないですね。間違えましたけどね、さっき。間違えましたけどね、はい。で、ヘッドアップディスプレイには出てるわけですよね。出てます、出てます、矢印が。ちょっとどこまで取れてるかわからないですけども、うん、こんな感じですか？そうですね、戻りますか、はい、帰りますか。はい、メルセデス、どうぞお話しください。案内中止。ルート案内を中止します。なべさんの言うこと聞きますね、ちゃんと。そうっすか。はい、あ。え、小島さんと僕の言うことは一切聞きませんでしょ。あ、本当っすか。はあ、北与野駅っつってんのに理解してもらえないで、すげえ地方のローカルな駅案内されましたよ。はあ、はい、メルセデス。おい、メルセデス、どうぞお話しください。助手席のシートヒーターつけて。助手席のシートヒーターをオンにします。うわ、すごい、最高です。最高の上です。最高の上ですね。じゃあもう操作方法がわからないとか、スイッチがどこにあるかわからないとか、もう、そ
そうですね。そういう困ることはないんですね。未来です。いやでもこれ多いメルセデス。多いメルセデス。どうぞお話しください。テレビが見たい。テレビ動画使えないですよ。あ、そうか。ダメです。はい、はい、メルセデス。どうぞお話しください。ナビ画面。ああ。すごいもう。これでも昼間乗るより夜乗った方が未来を感じれますね。そうですね。はい。なんか画面もなんかね、すげえ大きすぎず小さすぎずでいいと思います。ああ、なるほど。はい、というわけで今回はこの22さんが夜どんな感じで見れるのか、ナビの案内がどんな感じなのか、ちょっと簡単にご紹介させていただきました。ボンドカーズ各店で22さん新車のご用意も可能ですので、ぜひお気軽にお問い合わせください。というわけでボンドチャンネルのチャンネル登録もよろしくお願いします。最後までご視聴ありがとうございました。